禁断ボーイズいる、禁断ボーイズいる。ハンズフリー安野です。今日の企画はね、渋谷の女の子たちに男性の食べ方でいい食べ方と悪い食べ方ね、印象が良くなる食べ方と悪くなる食べ方を聞いていきたいと思います。禁断ボーイズさんいる。女性の評価上げ上げに行ってまいります。今日も女性、渋谷の女の子たちを解き明かして行ってきます。禁断ボーイズさんいる。二人は学生ですか。はい、高校生。高校生。どんな食べ方なんだろう。綺麗に、なんか美味しそうに。あ、そう。美味しそう。美味しそうか。同じく。美味しそうならいいです。美味しい。そっか。どういう食べ方の人が美味しそうかと。なんかラーメン食べてる人がいい。なんかすすいながら、なんかうまいみたいな。いや、白ご飯が似合う人がいい。白ご飯が似合う人。じゃあ、その、なんだ、こう白ご飯こうやってガツガツ食べてるのと、そっと綺麗に食べてるんだったら自分はどっち。ガツガツ食べてる。あ、ガツガツがいいんだ。ただ綺麗なのがいいけど、ちゃんとこう男らしく食べてほしい。細なければいい。なるほど、分かってきた。それを意識して食べたら俺もモテられる。普段はじゃあアパレル系とかですかね。何されてますか。専業主婦してる。専業主婦。どんな食べ方してる男子がおいいねってなるか。がっつり食べてる人かな。ワンパク系かな。うんうん、なんか早いとか遅いとかって結構いろいろあると思うんですけど、逆にそのどうだろうな、こういう食べ方はしてほしくないっていうのはありますか。食べるときにペチャクチャ言う人かな。汚いよね。うん、接客ですか。多分。あ、接客です。ですよね。じゃあその何系かだけ教えてもらっていい。何系か。営業です。ああ、なるほど、わかりました。男子の食べ方に対する調査。はい、ああ、重要ですね。重要ですね。はい。どんな食べ方がいいと思いますか。いや、もちろん音を立てないで、あ、箸をきれいに持つ。正しい食べ方、なんて言うんですかね、はい、早食いじゃなくて、ちゃんと口に多く含んだりとかしないですし。何笑いよ。なんかしてそう。いっぱい口に含む人。ああ、は、まあ、ダメなんだ。なんかハムスターみたいにダメな人とか、はい、あんまりです。そうかもしれない、俺そうかもしれない。あ、ですよね、めっちゃ食べそうですよ。なんでダメなの、その口にいっぱい含むの。なんかちょっと汚く見えちゃう。ちゃんとこう大人の食べ方をしてほしい。あ、そうですね、普通に食べてほしい、綺麗に。本当うるせえ。なんすか、なんすかそれ。いやいやいや、それは心に留めておこうと思います。お願いします。学生ですか。高校生です。高校生、おしゃれだね。ありがとうございます。マナーがちゃんとしてる。大事。どういうところでマナー見る。お箸の持ち方とか。すげえ女の子、箸の持ち方見てんだね。なんか今までやべえなこいつみたいな箸の持ち方あった、そういうのいる。お肉とかをこう、お箸を2つに裂いてこうやってやるやつ。ナイフとフォークかみたいな。あ、みたいな。1つの箸をこう両手で持ってこうやって裂く感じで。もうちょっとやり方ありそうだね。え、じゃあ逆にさ、その切れてないステーキはどうやって食べたらいい。ナイフもフォークもないみたいな。その状況ってありますか。あ、まあほぼない。ないと思います。逆にじゃあそいつはそこにナイフとフォークがあったのに箸でやってたってこと。ありましたね、横に。もうめんどくさい。ああ、もう持ち替えたくもなかったの。その瞬間、じゃあその人はちょっと恋愛対象ではないなみたいな感じにはなる。食べ方とかも大事だね。1年生です。1年生。はい。なんか本当大人っぽいね、最近の子。じゃあ、口開けて食べる人いるじゃないですか。あれちょっと嫌です。あれ絶対そうでしょう。あれは、お肉食べてる時が気になります。お肉はしちゃうからね。はい。ちょっと油断すると。はい。いや、俺らもそうだね。お肉食べる時は気をつけるな。一緒に食べたくないです。周りの目もちょっと気になる。はい。口開けるとなんかどんな感じ。なんか音がするじゃないですか。はいはい、あれが嫌です。唇開いちゃうと音は漏れちゃう、はい、音は立てないでほしい、はい、大事だね。最近あったそのこの人の食べ方やばかったとかありますか。あ、一緒にご飯食べてた時に、みんなでご飯食べてた時に箸の持ち方がすごくて、食べ方もなんかすごい人がいて。そうなの。はい、なんかちょっとびっくりしました。持ち方どんなんだったの。どうですか。なんか普通こうやって持つじゃないですか。なんかこうグーって持ってるみたいな感じ、はい、うーびっくりしました。味噌汁
夜でもこうはしないもんね何を食べてる時にそうだったの？なんかみんなでしゃぶしゃぶに行った時に、はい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 、なんかいたんですそうなんだしゃぶしゃぶとか食べる時にもこんな感じだった、はい、珍しいね。びっくりしましたよっしゃ、では今日は食べ方について渋谷の女の子たちに聞いてきました。まあマイナス点になることばっかり多かったのかな。これやると逆にすごい好きになるっていうのは全然なかったので、口を開けて食べないことと箸の持ち方ぐらいきちんとすることね、これだけ普段気をつけていくように頑張りましょう。ごちそうさまでした東京ときめきチャンネル、また見てね。はい、東京ときめきチャンネルでは視聴者さんからこういうのやってほしいという企画を常に募集してます、一応コメント欄ちゃんと見ているので、コメントでやっぱりこう結構インパクトの強かったあの伝説のうちのあの企画ですね、この口には出さないけどこの企画もね、今やっていこうと考えてます。で、視聴者さんのやっぱり見たい動画はね撮れたらいいと思っているので、そういうのがあったらどんどんコメント欄寄せてください。安野は出続けるけどいいかなまあ、何せよ安野がね突撃でやっていこうと思いますので、どうぞどしどしとご応募、コメントくれたら嬉しいです。ではまたお会いしましょう。よろしくお願いいたします。